広場の周辺にだいぶ被害が出ているようだな。ちょうど巨人が暴れたのがこの辺りだもんね。パニスが追い払ってくれたおかげで怪我人は出なかったけど。うん、帰ってもらったよ。そうかそうか、よくやったぞ。パニスちゃんはいい子だな。村長。しかしだな、建物への被害はどの程度か確認しておいた方がいいだろう。村外れの方でも巨人の起こした突風で被害が出たらしいとの知らせが来ているからな。そうだね、ちょっと村の中を回って様子を見てくるよ。それに皆の様子も知りたい。昨日の今日で動揺しているだろうからな。村の皆から話を聞いて困っていることがあれば手助けしてやってくれ。分かった。それじゃあパニス、一緒に行こうか。うん、行く。じゃあね、村長。ああ、また後でおいで。シャノン、どうしたの？深刻な顔して。それにマイア先生とピーターも。今ね、学校の話をしてたところなの。そうなの。昨日の件で校舎がだいぶ壊れてしまって、しばらく使えそうにないわ。校舎だけじゃなく、やっぱり広場の周りに被害が多いみたいだね。残念だけど、しばらく学校はお休み。校舎が治って子供たちが安全に通えるようになるまではね。学校？学校って何？そうか、パニスは学校を知らないんだ。いや、覚えてないのかな。わかんない。学校っていうのは子供たちが集まってみんなでお勉強したり遊んだりするところよ。みんなで？行きたい！パニス、学校行きたい。まだ無理だよ、パニス。先に学校を直さないとね。マイア先生、何か手伝うことはある？そうそう、実はそのことで相談しに来たのよ。校舎の方は村のみんなで直してくれることになっているんだけど、昨日のことで子供たちがすっかり怯えてしまっているの。だから温かいパンでも振る舞って元気づけてあげたいんだけど。それはいいね。パンだったら俺とシャロンに任せといてよ。それがね、そういうわけにもいかないの。パンを焼くにはミルクが必要でしょ。だけど何かあったの？昨日の騒ぎで牧場で飼ってる動物たちがみんな逃げ出しちゃってさ。ほら、巨人が起こした嵐のせいで。なるほど、それでミルクが取れないってことか。わかった、俺が動物たちを連れ戻してくるよ。それがいいわね。それじゃあジンガにも声をかけて早速行きましょうか。いいのかい？そうしてくれれば助かるけど。うん、子供たちにあったかいパンを食べさせてやりたいからさ。フリード君、シャノンちゃん、ありがとう。それじゃあお願いね。うん、行ってくるよ。動物たちはあそこね。やけに固まって身を寄せ合ってるけど、何してるのかしら。モンスターに襲われているようだな。ああして群れで固まって身を守っているんだ。動物たちを連れて帰る前にまずあのモンスターをどうにかしなきゃね。さっさと片付けちゃいましょう。行くわよ。一丁上がりだ。どうにかモンスターは片付いたか。動物たちも無事みたい。あとは村まで連れて帰るだけだね。これでようやくパンが焼けるわ。早く帰りましょう。
ありがとう。動物たちはみんな無事に戻ってきたよ。はい、これパン焼き用のミルク。これでパンが焼けるわ。実はついさっき、とってもいけそうな新しいレシピを思いついたの。きっと子供たちにも喜んでもらえるはずよ。何？何よその反応は。シャノン頑張って。僕は牧場の仕事があるからこれで帰るよ。さよなら。ピーター、帰っちゃった。何なのあいつ。そりゃシャノンの新作とか言われたら誰だって逃げ出したくなるよ。なんか言った？いや、なんでもない。そんなことより姉ちゃん疲れてるでしょ。パンは俺が焼くよ。別に疲れてなんかいないけど。大丈夫よ、私が焼くから。いや、シャノン、いい機会だから今回はフリードに頼みなさい。フリードにパン焼きの経験を積ませてあげないと。ああ、そっか、それもそうね。それじゃあフリード、しっかりやるのよ。横で私が見ててあげるから。頑張れフリード。頑張るよ。よかった、姉ちゃんの新レシピなんか食べさせたらきっと子供たちが泣き出すからな。何も考えずに普通に焼けば姉ちゃんのパンは普通に美味しいのに、なんで余計なことをしたがるんだろう。フリード、何をぼーっとしてるの？なんでもないよ。そんなことより早くパン焼きを始めよう。そう？それじゃあ行くわよ。準備はいい？さあみんな、焼きたてのパンよ。たくさん食べて明日から頑張ろう。わあ、すっげえ。おいしそう。いただきます。パンはいっぱいあるよ。慌てないでゆっくり食べてね。喉に詰まっちゃうから。おいしそう。ねえねえお姉ちゃん、パニスも食べていい？もちろんいいわよ。でも他の子たちと取り合いなんかしちゃダメよ。しないよ。パニス、これがいい。なあお姉ちゃん、天使なんだろ。天使もパン食うの？パニス天使じゃないよ。それにお姉ちゃんでもないもん。パニスはパニスだよ。あとね、パニスね、パン大好きだよ。私もパン好き。そうなの？一緒だね。ありがとう、シャノンちゃん、フリード君。おかげで子供たちもだいぶ落ち着いたみたい。学校は休みになってしまうし、家族の方たちも忙しくて相手ができないしで、子供たちも不安になってたみたいなの。いいんだよ、マイア先生。これぐらいでよければいつだって手伝うよ。そうそう、何かあったらいつでも言って。ありがとう。あ、そうだわ。手伝いといえば、さっき村長さんがフリード君を探していたわよ。何か急いで頼みたい仕事があるようだから、明るいうちに行った方がいいと思うわ。わかった、そうするよ。村長、こんにちは、パニスだよ。おお、パニスちゃんか。フリードを連れてきたようだな。偉いぞ。あれ、おじさんもいるよ。そうなんだよ、私も村長に呼ばれてね。そうなの？何か仕事？フリード、遺跡に向かう道を知っているな。あの道が倒木に塞がれてしまってな、なんとか通れるようにしてほしいのだが。倒木がちょっと大きすぎるのが問題でね。持ち上げるために櫓を組んだり、転がして運び出すための丸太を用意したり、とにかく
倒木を動かすために大掛かりな仕掛けが必要なんだ。そっか、おじさんそういうの詳しいもんね。まあね、ただ仕掛けを組むためには材木が必要なんだが、村にはあまり備蓄がない。だから巨木の森に行って木を切り出していきたいんだが、あそこはモンスターが多いからな。そこで私たちが木を切り出している間、君たちに護衛を頼みたいんだ。いいかい？わかった、そっちは任せといてよ。巨木の森か。どうしたの、シャノン？フリードがおかしな力を使って私を助けてくれたことを思い出しちゃって。あれも巨木の森だったでしょ？ああ、あれか。あん時は死ぬかと思ったよ。シャノンと二人だけだったし、俺は小さかったし、モンスターはいっぱいいるしで。そうね、私もフリードだけでも逃がそうと思ってたのに、結局そのフリードが全部倒しちゃったのよね。今思い出しても不思議。まるでフリードが何人もいるかのように見えて。俺はよく覚えてないんだよね。でもそれからだよ、なんかよくわかんない力が使えるようになったのはさ。私もその時からなのよね。姉としてもっとしっかりしなくちゃって思ったの。それにフリードも意外と頼りになるなって。姉ちゃん？なんでもないわ。さて森へ向かいましょうか。今日はやけにモンスターが多いな。だがあいつらを先に片付けんと材木が手に入らんぞ。ここはフリードの出番ね。相手の数が多い分頑張ってもらわなきゃ。いつかみたいにバーってやっちゃいなさいよ。ねえ、やらなきゃダメ？あれ疲れるんだよな。まあそう言うな。シャノンの期待に応えて例の力を使ってやれ。減るもんじゃないだろ。しょうがないな。それじゃやってみるか。力がついてきたな。やっと片付いた。疲れたな。よくやったフリード。休んでる暇はないわよフリード。みんなで材木を運ぶんだから、あなたも手伝いなさい。まだ働かせるの？少しは休ませてよフリード。すごい、さっきのフリードすっごくかっこよかった。そう、ありがとうパニス。そう言ってもらえるとなんだか急に元気が出てきたよ。よし、張り切って材木を運ぶか。やれやれ、やっと倒木の処理が終わったよ。久しぶりの力仕事でクタクタだ。村長、遺跡への道は通れるようになったよ。遺跡の方もちょっと見てきたが、特に被害はないようだ。そうか、それはよかった。父さん、お疲れ様。ああ、シャノンとフリードもな。それじゃあ私は先に家に帰るよ。うん、おじさん、また後で。ねえねえ村長、あの道の先には何があるの？あの道の先には遺跡、つまり昔の人が作った建物や石碑、そういったものが残されているのだ。石碑？文字や絵などが刻み込まれた大きな石だ。そうだ、一度見に行ってみるといい。あの遺跡に残された石碑の中には天使の伝説を描いたものもあるらしいぞ。でもあの石碑って古代語が書いてあるんでしょ？村長、古代語なんか読めたの？いや、残念ながら無理だな。
私はただそのように伝え聞いているだけだ。それに石碑が読めなくても石造りの守り神は一見の価値があると思うがな。あれは見事なものだ。ああ、祠の前の石像だね。あれはパニスに見せてあげたいな。うん、見たい。では一度連れて行ってやりなさい。ただまだ道が荒れているから明るいうちに行って帰ってくるようにな。わかった。それじゃあパニス、今度連れて行ってあげるからね。うん楽しみだな。石像が動いた。すごい、これ動くんだ。動かないわよ。いや、今動いてるけど本当は動かないものなの。とにかく危ないからそっち行っちゃダメ。うわ、こっち向いた。フリードのことじっと見てる。はあ、なんてこと。私、帰ってから父さんと母さんに、なんて伝えれば。それ、俺が死ぬことを前提にしてない？登録有資格者を視認。プログラムに基づき、自動でマスター登録を開始。タイプ、アルファ、DAM。起動シークエンスを開始します。え？何？この石像、何言ってるの？さあ。こんにちは、マスター。え？俺のこと？そうです、マスター。私は、タイプ、アルファ、DAM。アダムとお呼びください。そうなんだ。こんにちは、アダム。俺は、フリードって言うんだ。了解しました、フリードさん。あなたを私のマスターとして登録します。よろしければ個人情報端末をリンクさせてください。え？個人なんだって？そんなこと言われたってわかんないよ。了解しました。マスター情報登録を省略し処理を完了します。ご命令をどうぞ。何それ、俺の言うことを聞いてくれるってこと？私はそのように作られています。何それ、すごいじゃない。村の守り神に命令できるってこと？フリード、何か命令してみてよ。でもいきなりそんなこと言われても。マイマイマイ。え？マイマイマイ。うわ、何これ、かわいい。この子、精霊じゃない？どうしてこんなところに。詳細は不明ですが、どうやら私の周囲を住処にしていたと推測されます。私が起動したことで住処を変える必要に迫られたのでしょう。そうなんだ。それはちょっとかわいそうね。マイマママママ、こっち来た。よしよし、遊んでほしいの。マイ、うわあ、かわいい。ねえねえ、こっちにもおいで。マイ来た来た。はい、お姉ちゃんとも遊ぼうね。はあ、なんか二人ともあの精霊に夢中だな。フリードさん、ご命令はありませんか？ああ、そっか、
そうだな。とりあえず俺たちと一緒に村に来てくれる？了解しました。同行します。こんにちは。私はアダムです。おお、かっけーかっけー。石像を動かしちゃうなんて、パニスちゃんって本当に不思議な子ね。だって先生、パニスは天使だもん。そうよね、守り神を動かしてこんなに可愛い精霊も連れてきて、本当にパニスは天使なのかも。ねえパニス、この子名前はつけたの？名前？まだつけてないよ。もいもいもい。え、ちょっと待って、この子が何か言ってる。お姉ちゃん、わかるの？ええ、エルフ族は精霊と話ができるから。精霊さん、何かみんなに伝えたいことがあるの？もいもい、もい。え、名前はもうあるの？なんて名前？もいもいもい。氷丸。ずいぶんいかつい名前なのね。氷丸。すごいすごい、かっこいい。もい。氷丸、これからよろしくね。こいつに言うこと聞かせられるの？はい、フリードさんは私のマスターです。なるほど、大したものだな、村の守り神を従えてしまうとは。いや、なんだかわかんないけど、多分偶然だってば。偶然にしたってすごいことよ。そう謙遜するものじゃないわ。そうそう、さすがは私と母さんの息子だな。なんだよフリードのやつ、あいつばっかりチヤホヤされて。しかしこれだけ大きいと力もあるだろうな。村の復旧がはかどりそうだ。そうだな、私も今村の中を見て回ってきたところだが、まだまだ修復の手が回っていないところも多い。皆の力を合わせると同時に、このアダムだったか、彼の力も借りてはどうかな。なるほど、それもそうだな。アダム、手を貸してくれるか。フリードさんの許可がありましたら。もちろんだよアダム、みんなを手伝ってあげて。了解しました。以後村の皆さんの要請には私の自己判断で応じていきます。ではまずどこから？そうだな。それじゃあ農場を手伝ってくれないか。巨人が起こした嵐のせいでだいぶ荒れてしまってな。倒れた木や飛んできた岩がゴロゴロしてるんだが、君ならどうにかできるだろう。了解しました。私は同時に6台の重機を遠隔操作することができます。え？どういうことだ？標準規格に対応した機器であれば遠隔操作することが可能です。機器の位置を自動で検索しています。発見できませんでした。手動で機器を設定してください。よくわからんのだが、道具を探しているのかな。スキアクアなら向こうの倉庫にあるが。了解しました。自動機器はないのですね。手動で作業を行います。ああ、それで頼む。早速畑に行こうと言いたいところだが、まずは種を集めてこなきゃいけないんだったな。種の採取、了解しました。採取する位置と作物の種類を指定してください。だったら俺たちが案内するよ。
行こう、アダム。